今日はですね、ハイレゾの教科書って皆さんご存知でいらっしゃいますでしょうか。ステレオサウンドさんという出版社さんから2018年11月13日にこちらの本が出版されました。これがですね、もうアマゾンからもう全国の本屋さんからもうブワーッと売れに売れた。売れてくれましたね。はい、一冊も売れなかったらどうしようかと思っていや、それは絶対ないですはい、まあそういうことで、はい、もう大変ですね、好評をいただいたと。デジタルオーディオってもうどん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 やっぱ変化していく、はい、進化が早いですね。ですね、ね、いうことで、あっという間にですねバージョンアップと、はい、ということで今日は出版記念 YouTube、はい、をやりたいと思います。オーディオ評論家の土方久明さんをしております。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、じゃあまずあの土方さんの自己紹介、はい、改めましてオーディオ評論家の土方です。僕はですね、スピーカー、ヘッドホン、イヤホン、それと据え置き型オーディオ、はい、あとポータブルプレイヤー、はいはい、あとカーオーディオなんかの音質と使い勝手の評価をする仕事をやっています。はい、さっきあのランチしながらですね、私はオタイオーディオという会社の責任者やっててホームオーディオ販売してるんですけど、カーオーディオの知識ってそんなにないんですけど、カーオーディオのあのシーンの話をちょっと聞かせていただいたんですけど、大会があるらしいですね。そう、音質をこう競うという。カーオーディオってね、そこが面白くて、はい、あ、もういきなりカーオーディオ振っちゃうんですか、はい、公園とか埠頭とかに車を100台ぐらい並べて、はい、で音質を競い合うんですよ。カーオーディオというと、はい、やっぱり僕も茨城でもそうなんですけど、はい、ちょっとヤンキー文化的なウーファードッカンドッカンってドンドンドンっていう、はいはい、ありますね。ああいうイメージもあって、あっちあっちでまた面白いんですけど、はい、今僕がやってるのは特にピュアハイファイの方で、はい、まあ、ホームオーディオのもうハイファイ再生と同じようなことを今車の中でやってます。なるほど、はい、という感じでございまして、ちょっとまあそこに関してはまあちょっとまたの機会にですね、ちょっと僕行ってみたいな、それとちょっと思ってるんですけど、取材でお呼びしましょうか。はい、はいはい、まあ、引き続きちょっと土方さんのご紹介ということなんですけど、評論家さんの仕事をスタートされてからは何年ぐらい経つんですかね。はい、今年で6、7年目ぐらいになるんですね。あ、6、7年ぐらい、はい、まあでもあの評論家さんってなんて言うんですか、こう4月1日から評論家になりますとか、はい、なんかこう宣言 したら誰かに認定してもらうわけでもないですもん。評論家って認定制度はないですよね。ないですよね。でも僕全然知らなくていきなり名刺に評論とか書いちゃってはい、はい、勝手に名乗っちゃったんですけど、でもまあそういうもんですよね。もともと僕はあの IT のパソコンとかネットワークのエンジニアをやってて、はいはい、そこから社会人の仕事をスタートさせて、はいはい、まあ、その後もういろんな場所でそういうのやってて、はい、でその後巷でまあ多少話題になってるテクノロジスト集団にいて、はい、で、うん、そこから記事を1本書いたんですね、はい、でそこがスタートです。音質を聞いて評論してくださいっていう記事だったんですか。いや、ですね、はい、実はやっぱりパソコンとかネットワークが好きだったので、はい、当時やっぱりネットワークオーディオ流行りだしまして、はい、その時に僕知り合いのネットワークオーディオをやりたいと思ってたベテランのオーディオファイルにネットワークオーディオを教えてあげてたんですよ。で手順書を作ったんですね、はい、こうやってやると例えば CD リッピングとかで、それをベテランの方が出版社に見せたら、はい、1本だけ記事書いてくれっていう話になって、はい、で、まあ、その月だけ1本書いて、うん、そしたらその次の月は2本になって、うん、でだんだん増えてって、はい、いつしかこんなになっちゃいました。なるほどなるほど、はい、まあ元々そのキャリアのお話なんですけど、はい、普通にあれですか、そのエンジニアさんをやられてたってことなんですけど、やっぱり理系のそういう高校生とか学生時代とか理系な感じだったんですか。はい、あ、僕ね完全に理系でしたね、そう言われてみれば。やっぱりオーディオっていうか音楽やっぱりもともとすごい好きで、はい、で中1ぐらいに、まあ、友達がおにゃんこクラブに目覚めて、まあ、世代ですからね、はいはい、僕も今年結構40もう中盤なんで、はい、あの近いんで、はい、洋介さん何歳？45です。あ、そうですか。今年45です。45ですか。はい、じゃあ1個2個しかね。はい、そうですね。世代一緒ですね。はい、一緒ですね。はい。で、おにゃんこクラブ。おにゃんこクラブですね。はい。をいい音で聞くためにミニコンポを買ってるんです。なるほどなるほど。はい。はい、でそれ聞いて、まあ、おにゃんこクラブ。はい、ちょっと最初はカセットでも聞いてて、ね、CD 聞いた時ミニコンポの音もめちゃくちゃ良くて、うーん、もうね、今でもまだはっきり覚えてます。
すごいインパクト、うん、でそいつが やったら自慢するからもう悔しくて僕もミニコンポ買って、はいはい、そこでオーディオにハマり出しましたね。なるほど。それで、まあ、ミニコンポ買って、はい、そういう、まあ、自分の好きな音楽を聴いて、当時学生じゃないですか、はい、音質がいい悪いとか、はい、そういうものも当時から意識してたんですか。はい、やっぱり最初は低音に目覚めますよね。あ、やっぱり低音なんですね。低音も迫力あるみたいな臨場感みたいな。僕の使ってたミニコンポは低音だけ別のアップでドライブしてましたからミニコンポで。なるほど。でそこからなんか実はもっとすごい世界があるってことで、いわゆる単品オーディオですよね。ちょうど DAT、 あのデジタルオーディオテープデッキが出たぐらいな年なんですよ。はいはい、なるほど。ハマってたのがまだね、僕ね実はね DAT こっそり集めてる初代モデル。今日初公開なんですよそうなんですか。そんな趣味もあったんですね、はい、秋葉原毎週行っててずっとオーディオ、僕結構多趣味なんですけど、はい、音楽とオーディオだけはもうずっとやってて、はい、ミニコンポから単品コンポに行くっていう、はいはい、きっかけはやっぱりオーディオショップとかに秋葉原で行ったりだとか、はい、そういうとこから目覚められたんです。そうです、昔佐藤無線ってあったんですよ。佐藤無線さん、はい、いやちょっと存じ上げないです、はい、オーディオ で、はい、ミニコンポリーバーが確か4階にあって、はい、で3階が単品コンポ売ってたんですよ、うん、ってことは僕ね歩いて通るんだ。そう、そこの階を毎回通ってて何やあれみたいな、すごい高い、なるほどね、1台でこんな値段するんだみたいな思ってたけど、でなんかずっと見てたら実はそっち行ったらすごいみたいな、はい、高くて、あ、だって気になりますよね。そんなありますね。で、うん、なんかまあ、その単品コンポを組み合わせたセットで聞いた音がやっぱりそこに衝撃受けて、はい、うーん、全然違うなと、これまずいなとか思ってでもそっちが欲しくなっちゃってなるほど、はい、でまあその学校を出られて就職をして、で、はい、給料とかもどんどん趣味につぎ込んでいくわけですか。はい、僕はもう全部を趣味につぎ込むような人間で、オーディオお好きな方って、はい、先ほども話してたんですけど、カメラがお詳しかったりだとか、はい、さっき実は金魚の話とかしてたんですけど、金魚の話出しますか、はい、金魚も結構奥が深い世界だったりだとか、まあ、例えばですよ、はい、まあ、あと、まあ、そういう盆栽とか、まあ、いろいろあるですか、ヴィンテージの家具がどうのこうのだったりだとかって、はい、でそういうものって本当に趣味のうまみっていうんですか、面白みっていうのがあって、はい、そこって結構共通してることがあるんですよ、ね、してますね。もう熱中して、はい、1日それしか考えないでも OK じゃありませんまあ間違いないですね、はい、なんでそういう世界が分かる方がやっぱオーディオをやるっていうのはやっぱりすごい信用できるというか、そういう素養があるんですよね、もともとね。アクションとか思ってません？はいはいはい、とんでもない。でもね、はい、オーディオってやっぱりいろんな僕趣味やってたから分かるんですけど、はい、音楽とリンクしてるじゃないですか。してます。でやっぱり音楽いい音で聞くのって最高じゃありません？いやーそうですね。ね、はい、もうね、かっこつけるわけじゃないですけど、はい、アーティストとシンクロできますよ、気持ちが。ああ、間違いないですね、はい、まあ、ちょっとじゃあ音楽の話をしたいなと思うんですけど、はい、まあ、おにゃんこクラブっていうのが出たんだけども、その後どういう感じの遍歴で行ったんですか。はい、僕、まあ、中1おにゃんこクラブで、はい、中3からジャズ所属してるみたいな。中3からジャズ、1年ポン行きましたね。ポン行きましたね、はい、それでジャズ聴いたのもね、オーディオがきっかけで、はい、やっぱ当時のオーディオ売り場って、はい、まあ、ジャズクラいっぱいかかってたわけですよ。ジャズクラ、ジャズとクラシックですね。ああ、なるほど、はい、はい、ジャズっていう音源はよく、まあ、それオーディオベースで分かってたんですけど、うん、その時ジャズヒップホップがハマって、はい、アスリーとかそういうやつですね、はいはい、アスリーとかハマって、で、はい、まあ、かっこいいなこれと思って、うん、でハマって、その後マイルス聴いて、うん、もう何こんなかっこいい音楽があるんだと思って、うん、なるほど、まあ、ドゥーワップなんですけど、はい、ドゥーワップでもそうやって言うと、かっこ悪いよっていう人結構いますけど、僕大好きなんですけど、ドゥーワップでマイルス知って、はい、で、あ、マイルスデイビス、もちろん名前は知ってたけど、はい、音楽とかちゃんと聞いたことなくて、それを自分の家でシステムで聞いたら、もういい感じになってくれて、おにゃんこで磨いたジャズのジャズそうです。もうというかひたすらおにゃんこは邪魔な存在になってますけどね、今。そうですよね、今となっては言わなければよかったです。黒歴史でいやでもそういうのがいいんですよね、はい、そうですね、うん、でまあマイルスハマって、はいはい、でまあもちろんやっぱりそのまあミュートトランペットからですね、はい、激しいそのアタック感の強いトランペットとか、はい、いろんなそのマイルス世界観があって、はい、でそれはやっぱり優れたオーディオシステムだと、はい、すごくやっぱよくわかると、
いうところで、はい、でまあどんどんそのジャズにハマっていったということなんですよね。はい、そうですね。なるほど。はい、でオーディオショップとかにも通い、通い、僕はもうね正直言うと面倒くさいユーザーでしたよ、はい、あ、面倒くさいというとどういう、もうねちょっとマニアックなユーザーで、はい、例えばあのイベントとか発表会で、あ、そういう視聴会とかね、視聴会とか、はいはいはい、あのお店でやるじゃないですか。はい、やります。はい、その時1時間ぐらい前から、はい、一番真正面の、はい、ポールポジションですね、前を陣取ってる人、はい、あのおられますね、はい、すいません僕それそのタイプですね。いやだけど土方さん、それお店からしたら結構僕は嬉しいですけどね。でも毎回来たら1年通してそれ来たらちょっと面倒くせえとか思いません？まあ、それ1年来たら、はい、あの入社を誘いますね。いいな、それで入った人いますからね。あ、そうですか。だからね今ちょっと話飛んじゃうんですけど、うん、だから僕そこでやっぱ競争相手いたわけですよ。ああそうですよね、はい、必ず僕より前に来てやる人、はい、今ねその人が僕の講演一番前に聞いてくれるもうね旧友に会う感じです。いやなんかそれなんか面白いですね。すごい信用してますもんね、その人のこと。嬉しくて、はい、あーと思って、はい、ですいません、なんか今やこんなになっちゃいましたって言って、いや楽しみにしてましたよとか言われてね、はい、ちょっとその時は、あ、なんか評論家みたいなのあってよかったなとか思いました。なるほど、なるほど。はい、はいはい、ということで、はい、実際にそのオーディオショップに行かれて、はい、結局のところキャリアも30年とか、はい、それぐらいになられてるというところで、はい、でまあ、オーディオ評論家になったっていうことなんですが、はい、まあ、その前にですね、これ土方さんを語る上で僕はあの非常にまあポイントだなと思うことがあって、はい、こちらのですね配列の教科書今回リリースされました。こちらでもそうなんですけど、当然ですねこれ、まあ、配列とかネットワークとかっていうふうで、まあ、デジタルとか、はい、まあ、あとパソコンとか、そういうものがですねキーワードになってくるんですけど、その上でもともとやっぱ仕事は IT 系のことをやられてたんで、もともとやっぱそういうコンピューターだったりデジタルに、はい、まあ、お詳しいということでよろしいですか？はい、そうですね、あのコンピューター好きだったんですよ、はい、で僕の高校時代ってまだクラスでコンピューター持ってる人って実は2人ぐらいだった、はい、あ、持ってました、はい、たすげえ。ベーシックの読んでプログラム打ち込んで、あ、やってました。電波新聞の大橋さんに会ったら僕もあの半泣きでしたからねやっぱり高校時代から、はい、やってましたね。そっからやっぱりデジタルにも精通されてっていうことですね。はい、でもね実はこれ言うとみんな驚くんですけど、はい、僕実はデジタルファイル再生大嫌いだったんですよ最初。初めて聞いた、はい、僕やっぱりそのオーディオ単品オーディオで揃えてて、はい、でその当時やっぱり子供のありにはバイトしたりとか、はい、ちょっと親と甘くしていいもの買ってもらって、うん、結構あの CD プレイヤーとか例えばソニーの X7ESD とか、はい、多分高1ぐらいで使ってたんですよ。それでアクエイズとか結構でかいんで頑張って買ってたんですね。買ってもらってたっていう感じですその話すると黒歴史になっちゃうちょっとあれなんですけど、うんうん、で聞いててで結構いい音で CD 聴けてたんですよ。パソコンは好きだったけどそのパソコン好きの友達がこれからはこれだよって言って MP3 のデジタルファイル楽曲持ってたんですよね。はい、でそれ聞いて聞いてみろ聞いてみろって言われて僕のシステムにつないで、うん、で初期の MP3 を聞いたんですけどもうね、めちゃくちゃ音悪かったんですよ。うん、でそいつなんか、ね、キンキキッズ好きで今度キンキキッズに来ましたけどはい、それを聞かせてくれたんですけど、はい、あのね、2人ハモるとこ1人に聞こえちゃうんですよ情報量少なくて全然これハモってるの聞こえないじゃんみたいな話になってそれぐらいひどいんですね。そう、うん、で、あ、ダメだこんなのと思ってトラウマになっちゃったんだ。そうで、しかもあの本当にノイズとか当時のパソコンもノイズひどかったじゃないですか。本当にノイズ源となるパソコンをオーディオルームに入れるなんてって本当に思ってましたよ、それって。いやでも、はい、当時はやっぱりそういう考えも結構多かったというか。なので実は意外とやりだしたのはあのそんなに近でもなかった。ああ、そういうこと。20代前半の時はやってなかったと思いますね。もともとやるきっかけになったのが、はい、CD1 枚の CD を WAV でリッピングして、はい、WAV で、はいはい、で、まあ、CD って有形の存在じゃないですか、ちゃんと形があって。そうですね、はい、でそのリッピングした CD をパソコンの再生ソフトで見た時に、はい、アルバムアウト出るじゃないですか。出ます。だから有形のもの、あの有形の存在が無形になって、しかもでも画面上にこうやって出て、はい、リッピングすればするほど僕のマイルスがこうどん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 画面に溜まっていくんですよね。で、はい、これがすっごいもうなんか何とも言えない。
やっぱ収集癖が収集癖に僕ひどいんで、うん、でも分かります、はい、それちょっとデジタルオーディオの楽しみの、はい、一つでもありますね。どんどん増えていくっていうのは、はい、でそれを見てで、はい、その WAV ファイルでリッピングしたからそんなに音も悪くなくて、うん、でそこからもう本当に画境これがちょっとそういう言葉でいいのかなあのそれのようにもうリッピングしいっぱいして、はい、とにかくでしかも WAV、まあ、でリッピングすればねあの、まあもう10個になっちゃうからだからとにかくそこでライブラリを増やしていったっていうところがスタートですね、はい、じゃあ早速ですねそういう前振りがあった上でこちらの今回のですねハイレゾの教科書というのをちょっと質問をさせていただきたいなというふうに思います、はい、改めて2200円税込みかな、はい、株式会社ステレオサウンドさんからリリースされたということでございます、はい、これまあリニューアルをされたわけじゃないですか、はい、2年ぶりそうですね、はい、2018年の11月13日に第1弾が出てるんですね、はい、リニューアルをこうされたんですけど、はい、なぜされたんでしょうか、はい、なんか理由が、はい、まずハイレゾの教科書の第1弾は、はい、あのいわゆる無形の存在デジタルファイル楽曲ハイレゾって CD と違って無形の存在じゃないですか。そうですね。ということは、まあ、パソコンを使って管理しなくてはいけないんですけど、はい、その管理方法の最適解っていうのが今まで書かれてた本がなかったんですね。なるほど。で、それをハイレゾファイルの最適な取り扱い方法っていうのを、はい、書いたのが第一弾なんですね、はい、先ほど陽介さんも言ってくれたけど、はい、デジタルってすごい進化が早くて、うん、出した2018年は、まあ、ほぼハイレゾファイルだけそうですねハイレゾがもうブワーっていう頃ですからね、はい、チェックしてればよかったんですけど、はい、そこから、まあ、いわゆるストリーミングですね、うん、聞き放題のストリーミングサービスと、はい、それとあとやっぱりオーディオの視聴形態で大きな潮流となりそうなルーンこの2つが出てきて、はい、もう無視できない大きな存在になりつつ、はい今あります。ありますね。はい。はい、で、うん、その部分の解説を追記したのが、はい、こちらの第2弾になります。なるほど。厚さ見てほしいんですけど、わかるかな？全然違う。そう、これだから20% ぐらい違うんじゃないですか、これ。かなりですよね。うん、かなり違いますね。はい、値段一緒なんですけど、その分増やしてるから実はお得。あ、マジですか？はい、あ、それはお得感ありますね、はい。中身の方もですね、再編集みたいな感じですよね。はい、例えばソフトウェアとかで。新しくなったものは全部画面キャップも取り直してますし、はい、1作目の仕上がりが意外とあの分かりやすかったので、うん、基本的には同じ構成なんですけど、はい、内容はもう全部フルで入れ替えてあのフルっていうかその画面デザインが買ったものは入れ替えてますし、はい、あとあの視聴機なんかもいろいろな結構楽しいここね結構豪華執筆陣なんですよなるほどあの実は土方監修と書いてますけど、はい、みんなであのステロサウンドの評論家の人みんながあの、はい、協力してくれて作り上げた本ですねあそういうことですね、はい、そこの読み物結構面白いですよあそうですか、はいまあ、そちらもじゃあ注目していただいてという感じですねはい、はい、その次ですけど日本ではハイレゾファイルの導入に失敗したと思っていますという部分なんですけど、はい、それについてちょっとお話を伺いたいなと思います、はい、これはあの、はい、第1弾の実は関東にあの関東の後の方にこれ、ね、関東にすみませんちょっと偉そうに書かせてもらってるんですけど本書の目的っていうのを書いてまして、うん、でこれは第2弾もちょっとまあ、文章を同じで、はい、で実は第一弾にこれはねちょっと誤解をされることは承知で正直に書いたんですけど、うん、あの日本の特にホームオーディオの世界は、はい、ハイレゾファイルの導入に僕は失敗したと思ったんですよなるほど、はい、それはなぜにさっき言ったデジタル楽曲ファイルって取扱い方法パソコン使って使うんですけど、はい、いわゆるファイルのコピー保存、はい、バックアップあとフォルダの作成とかあと楽曲ファイルの中に音声データと一緒に入っているタグ、はい、いわゆるタグの取り扱い方法の最適解を業界で共有できなかったんですね、うん、ということはどういうことかっていうとメーカーもそうだし出版社さん、販売店で私たちユーザーも、はい、その、まあ、3社4社が方向を見極める前に独自でみんな最適なスタイルを探り出しちゃったんですよなるほどなるほどでそこからスタートしたのでオーディオ業界って一つの枠がありながらも、はい、みんなバラバラにな方法で管理してたんですねなるほどそうすると何がベストなものかわからないベストなものが実際に世の中に存在しているのに、はいすごいあの周り道をして、はい、ハイレゾファイルを管理してた人たちが結構多かったんですようんでそうするとねやっぱりや
ならないですよね、めんどくさくて。どうすれば一番楽にできるかっていうのが提示されてなかったっていうところと、あと実はその入れぞ入れぞって言ったんですけど、そのデジタルファイル再生を覚える一番の近道は、実はこれ自分で CD リッピングをやることなんですよ。でその CD リッピングでさえ最適解が提示されてなかったので、はい、で僕がそこを改めて編集と整理して、はい、どうすればとにかく一番簡単にみんなに教えられるかっていうのを、はい、実践形式で多分書いて初めての本だと思います。なるほどなるほど、はい、デジタルオーディオを、まあ、興味あるけどよくわからないけどちょっとやってみたいみたいな方って、はい、答えオーディオにも本当にたくさんお越しいただくんですけど、はい、そういう方にもぜひっていう、はい、はい、実はこれ結構本を大きく作ってると思うんですけど、うん、本サイズ大きいじゃないですか、本の見やすい、はい、そうで、これは実は僕が今回その第1弾を出すときに唯一編集部に強くお願いしたところで、うん、できるだけ紙面を大きく作ってくれと、これあえてやられてるんだ。そうなんです、これはすごい。例えば年配のオーディオファイルであったり、うん、とにかく見やすくやるために、はい、本のサイズを大きく作ってあります、はい、だからツイッターなんかにはね、スペース取りすぎだって書いてあった人もいたんだけどここがすごい、はい、ポイントなので、とにかく順を追って見ていけば、はい、まあ、ここに絶対再生保証って入ってますけど、これ再生できなかったら僕が直接行くしかないのかもしれないですけどいやいや、責任もありますから、ね、そこまでは大丈夫です。お近くのオーディオショップでお願いします。あ、それね、ちょっとオーディオショップの話ね、したいんですけどね、それ後ほど。じゃあ、はい、はい、で、一個一個丁寧にこう追ってるんで、やればとりあえず再生できると思います。そうやって再生すると自信ができるので、それの積み重ねで多分マスターできるようになると思います。評論家になる前に何人かのベテランのオーディオファイルに資料として渡したら、はい、みんなハイレゾ再生と CD リッピングができるようになった。はい、で僕手順書いっぱい作ってたんですよ、転職で。めっちゃ好きじゃないですか。はい、仕事でもないのに。そう、仕事でもないのに作って熱いっすね。でこの部分引っかかる部分ってやっぱあるんですよ、手順書作って。CD リッピングでも、はい、じゃあどの部分で引っかかったのかってその人にフィードバックもらって、じゃあ次の手順それ直してって、それをまた別の方に渡したら、ああ1回でできたって言って、それを繰り返してやってったんですね。はい、はい、今やこれがデジタルオーディオ再生の羅針盤といいますかね、いう風になってますので、この想定で、しかもこのページ数でこのサイズで2000円はめちゃくちゃ安いですね、と思うんですけどね。5800円とか、はい、そういう風でいいと思いますけどね、はい、本当ですか、はい、もう今日もっとステレオサウンドさん、はい、もっと利益取っていただいた方がいいんじゃないですかね。ね、なんかもう完売できたから僕ちょっと本当第一弾は完売したから。そうなんですか。そうだから、だからもしかしたら強気になってるかもしれない。そういう意味ですと、本当にお買い得ですので。いや、お買い得だと思います、はい、これは。はい、さっきの金魚の本なんて、もっとね、これのね、うん、もうページ3分の1ぐらいで同じぐらいの値段しますあ、さっきね、ちょっと 金魚についての話をしてて、まあ、よすかには集めてないですけど、日向田さんにちょっと一瞬ハマりかけたって話があって一瞬ハマりましたけどね、はい、まあいいや、その話を、はい、で、まあ、その注目のですね、はい、ルーンについてっていうことなんですけど、はい、おたよオーディオでもですね、3、4時間ぐらいをやって、はい、解説動画でバッてやったんですけど、まあ、長すぎてわけわかんないっていうふうにおっしゃられた方もいたんですけど、はい、まあ、改めて土方さんの口からですね、はい、ちょっと説明していただきたいんですけど、ルーンってどういうもんなんでしょうか。まあ、ルーンをちょっと語る前に、ストリーミング、あ、そうですね、です、間違いない、はい、まあ、順を追っていきましょう、はいはい、ちょっとストリーミングから、じゃあもちろん、はい、今特にここ2年から3年にかけて、はい、いわゆる毎月一定のお金を払って、はい、音楽数百万曲数千万曲が聴き放題になる、うん、ストリーミングサービスっていうのが大変、ね、注目度を上げてきました。はい、でデジタルで言いますと、まあ、いわゆる CD、まあ、あとちょっと MD 挟みましたけど、 CD、MD、ハイレゾファイルと進んできたデジタル楽曲ファイル再生の次に来ているのがストリーミングです。そうですね。で多分なんですけど、はい、ストリーミングがデジタルファイル再生の最終形態になる可能性が高い、うん、これ以上のものって、あんまり考えようがないですね、はいはい、原理的にちょっと作れないと思うんですよ、うん、でストリーミングってとにかくたくさんの楽曲が聴けるんですけど、まだ経験されてない方だったらね、どういう経験できるかっていうと、多分ね、自分の家の隣にCD 売ってるビルが2軒ぐらい建ってで、その中のその CD 全部好き勝手聞いていいよって言えるぐらいのインパクトがあると思うんですよ。いやいや、本当そうですね。例えばその月
例えば Spotify でも、はい、Amazon Music でも何でもいいんですけど、1000円とか払って何でも聴けちゃうんですよって店頭でお客様に説明すると、はい、そんなことあるわけないでしょっていう顔をよくされるんですよ、はい、でもそれが現実になっちゃってるとなっちゃってますね、はい、僕はさっきマイルス好きだって言ったんですけど、マイルスの CD を頑張って見つけてリッピングしてたんですよ、もうブートレグから何からやってたんだけど、はいはい、ストリーミング聞いてもうやめました、はい、テンションいやそうですよね、もうすごいマイルスだけだって数千はないか数百タイトルはもう全然あって、当然コロンビアとか、はい、ブルーノートの定番から、あと、まあ、ブートレグでも見たことないブートレグとかもいっぱいあって、うん、まあ、ジャズなんかもうそんな感じでほぼ全部のアーティスト聴けるし、うん、あとジャズ幻の名盤とかそういう本もあるんですけど、はい、結構聴けちゃうんですよ。例えばクラシックなんかだと、はい、日本で発売してない楽曲なんかもアルバム、そうですね、輸入版オンリーとかたくさんありますよね、はい、もうたくさん聴けるので、うん、まあ、それ契約するストリーミング会社にもよるんですけど、はい、オーディオ好き音楽好きには夢のようなサービスで、ただ以前は、はい、その特に日本なんかそうなんですけど、はい、いわゆるストリーミングサービスも音質にグレードいくつかあるじゃないですか、はい、あります。でやっぱり僕たちオーディオ好きなものって CD 以上の音質持ってるか CD 以下かで随分気持ちの入り方が違うんですよ、はい、で CD とまず同一の音質であればオーディオ、せっかくお金いっぱいオーディオにかけていい音作ったで、そうしたら CD ぐらいの音質が聞けたらベストなんだけど、はい、ついこの間まで日本はそのハイレゾ、はい、クオリティのストリーミングサービスでやってなかったんだけど、ついにモーラクオリタスと Amazon Music HD がハイレゾのストリーミングサービスで始めて本当に解禁されたような、そうですね、はい、まあ、そんな感じでストリーミングサービスってもうメリットがいっぱいあります、はい、で逆にちょっとまあ順番準備したんですけど、デメリットも言っとくと、はい、まあ、一つたった多分1点のデメリットとしては、いつまでたってもやっぱ所有はできないっていうところ。ただしストリーミングサービス聞いていいと思ったらそれハイレゾで買ってもいいし CD でも買ってもいいしアナログで買えばいいだけで、なるほど、とにかくいっぱいまず聞いてもう自分の音楽ライフ豊かにできるんですよ、はい、だからそういう意味で本当に今充実したサービスになりつつあるんですが、はい、まあ、これここからどうルーンにつながっていくかっていうと、実はストリーミングサービスこれだけの楽曲がたくさんあるので、はい、やっぱりどれから聴いていいかわからないし、うん、意外と楽曲見つけられないくないですか。例えばそういう太平洋とかに、はい、もうはいもうどこでも行っていいよっつって、はい、もうボートとあれあげるからっつって、はい、ボーンって言っても、そうですよね、もうどこ行こうかなっていうふうになっちゃいますよね、はい、わ、はい、からないです。そうですよね、はい、だから例えば普通ストリーミングサービスをただ聞くだけだと自分の好きなアーティストの名前入れて検索かけたり楽曲入れて検索かけたり、もしくはジャンルからジャンルジャズが好きだったらジャズってやって一覧から見るぐらいしかできなくて、はい、たくさんあるその楽曲にたどり着けなかったんですよ。ルーンっていうのは実は本当に特徴がたくさんあって、確かに普通に喋ろうとしたら1時間2時間はかかっちゃうと思うんですけど、うん、ストリーミングサービスと相性が抜群にいいです。いやそうですね、例えばルーンってその CD リッピングであればタグを自動的に付与するとか、はい、まあ、それとかまあいろんなオーディオ的な機能、あの音質も含めて利点があるんですけど、はい、一番大きいのはですね、はい、ストリーミングルーンが対応しているのはタイダルとクーバス、はい、クーバスっていう2つのストリーミングサービスですけど、はい、じゃあ例えば僕マイルス・デイビスすごい好きだったと思って、じゃあ初めてマイルスを聞いたとして、はい、まあ、一番最初はマイルス勝手に再生するじゃないですか。そうですね、そうするとこれまあ、あのできれば画面あの出してほしいんですけど、はい、ルーンっていうのはですね基本的に曲やアルバムに関連する情報を全部データベースとして持ってて、それを表示していわゆるライナーノーツの参加アーティスト一覧、はい、ちょっと考えてほしいんですけど、ライナーノーツに書かれてたような情報が全部画面上に出てきて、はい、マイルス・デイビスの例えば Facebook とか、はい、インスタとかオフィシャルサイトにそういうリンクが貼られたりもするんですけど、はい、その楽曲に関する情報を全部紐付けて、はい、それに関連する新しい楽曲を進めてくれるんですよね。例えばマイルス・デイビスでも1曲目はこのアーティストこのアーティストこのアーティストで、で2曲目はとか、はい、あとはどこのどこどこのスタジオでとか、
曲ごとに全部出たりとかするじゃないですか。しますよね。でそれを見た瞬間にその、まあ、ストリーミングっていうそのサービスが台頭して、まあ、今までそのアナログだったり CD だったりだとかってあってその比較するときに先ほどもおっしゃられたように所有できないから便利かもしれないけど意味ないじゃんとかっていうふうに言う人も確かにいましたね過去には、うんうん、なんだけどもそのルームを見て1曲目はロサンゼルスでレコーディングしてて、はい、この曲だけレコーディングスタジオが違うとかっていうのを発見したりだとか、はい、バックでスタジオミュージシャンみたいなギターとかやってる人とかもバーって全部出るんですよ。でそれクリックするとそのスタジオミュージシャンが参加した一覧の楽曲も出たりとかするんですよね。そうまずマイルス・デイビス1曲再生すると、はい、マイルス・デイビスの他のアルバム全部出てきますよね。出てきますね、はいはい、でじゃあマイルス・デイビスってジャズですと、はい、ジャズだったら他のそれに近いようなジャズのアルバムもいっぱい出てきますよね、うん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 、だから初めて例えば僕もそのマイルスと知り合った時に、はい、普通ですね今音楽再生って基本的に、はいもう歴史音楽再生ってものが始まった歴史、はい、始まって以来音楽を再生する例えば昔であれば蓄音機、はい、蓄音機での上に SP 盤を載せる、はい、そういう動作と新しい音楽を調べる動作って全然別のスキームでやってたじゃないですか。ですね、はい、で例えばルーンが登場するまでは、はい、前は例えばじゃあ CD アナログ時代であれば例えば CD ショップのおっちゃんにちょっと、はい、こういう感じのジャズないで聞くわけですよね、はいはい、で弾いてあこういうのあるよって言って、はい、まあインターネットの時代になって、はい、でそれでまあじゃあ似たような楽曲を探したりとかってしてて実際にその再生自体は別のソフトウェア使ってたじゃないですか、はい、あそうですね、今は、はい、でそれがルーンっていうのは一つのソフトウェア内でその調べるっていう動作新しい楽曲に知り合うっていう動作ですね、はい、あと楽曲を再生するっていうその動作が一つのソフトウェアに、はい、ソフトウェア内に内蔵してしまった初めての多分ソリューションなんで統合もできるわけですね。そうです、はい、そうです。僕は統合型のソフトウェアっていう話をしてるんですけど、だからとにかく自分が好きな楽曲に近い、はい、普通だったら分からなかったような楽曲いっぱい教えてくれるから、うん、もうねたまらないですよ。いやたまんないですね、はい、インターネットで調べても大丈夫じゃんっていう話も最初は出てたんだけど実際に使った感じネットで自分で調べる、はい、1日それでやってたら多分10倍ぐらいの量の間違いないですね、10倍以上の楽曲を、はい、ルーンは提示してくれてだからどんどん新しい魅力的なアーティストとか演奏を知れますよね。そうですね、はい、世界の誰かが一生懸命調べてくれてるのか分かんないですけど公式の情報か分かんないですけど、はい、かなり事細かく出ますもんね、はい、だから例えばこういうことができてもう僕みんなにビルボードを聞くのをおすすめしてるんですけど、はい、ルーンとビルボードすごい相性良くてビルボードってまあトップ100って言って、まあ、99曲、ね、1位から99曲、はい、タイダルで聞けるんですけど、はい、ルーンで聞くと当然例えばこの楽曲いいなって全然知らないアーティストとかで、ね、ビルボードを上から聞いていくと、はい、あいいなこのめちゃくちゃ声すごいかっこいいけど言った時にルーンはそこのアーティストを提示して、はい、そのアーティストのアルバム全部聴けちゃうんですよ、うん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 、これがねできるってすごくて、うん、もうね一晩で多分洋楽通ちょっと多めに的なんだけど、ね、寝れなくなっちゃいますね、はい、洋楽通になれるっていうですねそのくらいに、ね、やっぱりインパクトがありますね、はい、なるほどなるほど。それとあともう一つ大きいのは、はい、これだけその画期的なソフトウェアなんで、はい、数多くのオーディオメーカーが対応してあと対応を表明しているところっていうのもとっても多くなってて例えばこういうこともあります。例えばネットワークプレイヤーの操作アプリって各メーカー違うじゃないですか、はい、違います。で意外とあれってストレスになるいや多いですよね。あれボタンどこだっけなみたいな、はい、でルーンに対応しているオーディオ機器って標準のそのソフトウェアで操作アプリで全部操作できちゃうの で、はい、でぶっちゃけ言うとエアプレイにも今ルーン対応してるじゃないですか。うんそうです、ね、だからエアプレイ対応のオーディオ製品なんかでも全部、はい、そのルーンの決まった操作アプリで使えるからとにかくストレスはないですよね。なるほどなるほど、はいはい、なのでもうこういういいことづくめ本当はねいっぱいあるんです。これ以外にもだけど本当に画期的なソリューションだし、はい、今すごい注目されてるから、うん、ぜひねやってほしい。うんですね、はい、まあ多分これおっしゃられるように最終形態にどうやらなるんじゃないかっていう感じしますよね。てか何が来ても対応しちゃえばいいんですもんね、はい、ルーンがね。そうですね、っていうことですよね。例えばオーディオメーカー的にも実はメリットがあって、はいはい、ソフトウェアの開発費っていうのは非常に
お金かかるんですよ、まあ、ぶっちゃけて言うと製品開発費の半分ぐらい取ってるメーカーもあるという話を、うん、なるほどですね、そのソフトウェアの開発だけですね、うん、で、まあ、これはいいこともあって悪いところでもあるんだけど、まあ、ルーに対応することでそこのソフトウェア開発費メーカーがかからなくなる、はい、っていう大きなメリットがあって、じゃあその開発費を製品の価格に上乗せしないで済むっていうちょっと利点も実は出てきてて、うん、そういうところの恩恵を受けてるものも出てきてますね。まあ、ぜひですね、ルーにご興味がある方はこちらの本を読んでいただければなというふうに思います。もうパート1の頃の話にも遡っちゃうかもしれないんですけど、この書籍を書くにあたって、はい、なんか気をつけたこととか苦労した点とか、はい、多分初めて言うんですけど、おー、はい、とにかく入門書を書かなきゃいけなかったので、うん、まず僕はでっかい本屋に行ってハイゾニウムって書いてる本の多分全部見たと思うんです。で見て どの部分が優れてるのか、どの部分が足りないのかっていうのを、うん、まあ、必死でちょっとリサーチしました。多くがハイレゾの魅力とかはですね、うん、まあ、当然この本にも書いてあるんですけど、はい、ハイレゾの魅力とかこういうシステムで再生できるよっていう方法は書いてあったんですけど、じゃあ実際にやりたいと思ってた時に、はい、辿っていく本がなかったんですね。そこが今業界として抜けてるんじゃないかなっていうのを当時から思ってて、はい、でそこに対してコミットできるようにとにかく気をつけました。実際に辿ってくださいっていうだから教科書なんですけど、なるほど、はい、まあ、相当わかんない人でも、はい、順々にしっかり説明してあるから、はいはい、画面のキャプチャーと矢印の繰り返しじゃないですか、はい、なるほどですね、メインコンテンツの部分で、そこを辿ってやるっていうそういうのがもう本当に主たる目的ですね。なるほど、はい、はい、おすすめのポイントとかって何かあったりしますか。はい、まあ、まあ全部おすすめなんだろうけども、はい、さっき言ったストリーミング、はい、ストリーミングなんですけど、はい、この本は契約方法から書いてあります。あ、それめちゃくちゃ心強いですね、はい、なるほどなるほど。ストリーミングって月額980円から、うん、はい、大体まあ2000円ぐらいを出して契約するんですけど、うん、一番最初にとにかく契約しなきゃいけないんで、うん、そこの部分から書いてあります、はい、おお、はい、それはすごいですね、なるほどなるほど。あ、でそもそも土方さん、あのルーンって、はいはい、いくらぐらいかかるんですか。はい、はい、実はルーンっていうのは有料なソフトウェアなので、はい、あの月額払いやあのライフタイムプランっていう一括で、はい、買い切りっていう多分2つの買い方があるんですけど、うん、例えば月額の場合は今約9ドル99セントかな、はい、だから約10ドルで使用することができます、まあ、1000円ちょいみたいなイメージですね。そうですね、はい、はい、で年額だと、約700ドルうん、まあ、生涯かな、生涯かな、ごめんなさい、買い切りってやつかな、はいはいはい、前5万円だったんですけどね、上がったんだな、そう、入れてきたから、はい、これでもめちゃめちゃ儲かってんじゃないですか、ルームの人すごい、だって今増えてると思うんで、この間実はあの、はい、ハイビーっていう僕が書いてる雑誌で、はい、インタビューしたんですけど、かなり、あ、そのルームの人、はい、へえ、何月号でしたっけね、何月後かでルーンのキーパーソン2人に半年前ぐらいとか、はい、もうね、うん、ルーンの人、まあ、あのネットとかにも上がってるから知ってるけど、うん、めちゃくちゃファンキーですよ。あ、ファンキーなんですか、イケイケなんですか。もうイケイケですね全然なんかボディーギャストが入ってますから、はい、そうなんですか、はい、へえ、でもまあめちゃくちゃ音楽を好きなんでしょうね。とにかく音楽が大好きで、あのみんなに新しい音楽をいっぱい聴いてほしいっていうすごい要望を持ってて、だから、はい、うん、まあ、愛に溢れてますもんね、はい、もう本当に読みどころが多いというか、まあ、オーディオファンだったらもう一家に一冊という感じで持っておくといいと思います。あとですね、土方さんに直接お伺いしたいことがあって、はい、もともと IT 系のご出身であったりだとか、はい、まあ、理系であったりだとかっていうことで、でもハイレゾの教科書も出されてるっていうふうで、はい、もう日本でデジタルオーディオのですね、はい、代表する評論家の方だと思うんですが、土方さんにとってそのデジタルオーディオって、はい、めっちゃ根本的な質問していいですか。いいですよ、はい、デジタルオーディオって一体何なんですかね。デジタルオーディオって現在と未来のメインストリームとなるもの、はい、アナログ
まあ、もちろんそのカセットテープとかも、はいはい、この前ステレオ誌とかでもカセットテープの特集があったりだとか、はいはい、でアナログレコードも人気あったりだとか、はい、アナログオーディオとデジタルのメディアというか、はい、結論から言うと共存していくと思ってて、デジタルってやっぱりそのハイレゾンを含めたスペック的な部分とか、はい、あとコンパクトさとか、はい、あと利便性をどんどん追求していってるわけですよ今、うん、趣味としてそこに欠けてるものを全て持ってるのが実はアナログだと思ってます、うんうんうん、なるほどなるほど、はい、レコードで手に取れるじゃないですか、はい、カートリッジ取り付けてレコード置いてこうやって動かしてっていう手に取れる物理的な満足感っていうのをアナログって持ってるので、はい、デジタルがどんどん流行れば流行るほど、うん、アナログの魅力っていうのは実はまた再認識されるはずなんですよ。なるほどなるほど、本当にすごい将来はストリーミングとアナログレコードっていう世界になってくると思ってて、二択になると、はい、もう両方もう一緒に、だから僕も両方やってますし、なるほど、はい、はい、意外となんか言われてるんですけど、僕レコードブルーノートオリジナル版集めたり、本当に両方に楽しさがあるし、それとやっぱアナログ、僕ちょっと将来的に期待してるのは、はい、今すっごい実は音質上がってるじゃないですか、はい、とんでもないですよね、めちゃくちゃ上がってます。でもまだこんなにやることあったんだっていう、最近聞いた、はい、いわゆるハイエンドアナログって言われる世界のプレイヤーの出す音ってすごい、とんでもないですよね、すごい、で当然アナログってやっぱりそのバンを起こするそのグルーヴ感っていうのは当然平均として持ってたんだけど、はい、最近のアナログって僕がいわゆるハイレゾファイルの良さと思ってた空間表現の奥行きのデプスとか、あとボーカルとバックミュージックの対比の仕方、表現の仕方、うん、例えばもう実際に目で見えてくるじゃないですか、見えてきますね、いいシステムで聞くとボーカル、はい、でそことバックミュージックのこの 境の表現とか縦軸のそう、はい、もうそっちまでもう全然探求できるぐらいのレベルに出てきちゃってるから、本当そうですね、こんなに音入ってたのかと思いますもんね、はい、だからその音質的な魅力も特に最近増してるので、はい、もう絶対になくなることはないですね。なるほどなるほど、はい、例えば、はい、アナログとデジタルで言うと僕牛丼とカツ丼だと思ってて、ほう、両方とも美味しいし味探求したいけど、はい、どっちが美味しいとかないじゃないですか。どっちが美味しいとかないですね。だからやっぱ両方やってほしいんです。一時期対決とか流行ってたけど、丼と牛丼対決させてもらったらちょっと思っちゃう。お互いが切磋琢磨することでここまで上がってきたところがあると思うので。本当にそうですね。はい、うん、で例えばデジタルで言うと、それこそ DSD 11.2 とかあるじゃないですか。はい、あっちのそれこそ最近ステレオサウンド社がそういう音源結構出してますけど。そうですね。はい。はい、これはね、本当にとんでもない、すごいそのデジタル再生の可能性っていうのもこういう音源聞いてると感じるし、うんはい、そこに対して機材の精度と、まあ、アイデアで、うん、と物量投入で上がってきたアナログ、はい、で今結構楽しい状態になってます。いや、本当そうですね、はい、こう交互にやっていくとかね、はい、はい、いうのもいいかもしれないですね。なんかせっかくだから両方やってほしいんですけどね。いや、もうそれが一番いいと思いますね。はい、はい、ありがとうございます。機材もっかかってくれるし。そうですね、まあ。っていうね、一つ僕どうしてもさっきちょっと言い忘れたことがあって。おお、はい、お願いします。実はハイレゾの教科書っていうのは、はい、当然最適解としてスタンダードな方法を提示しているんだけど、当然これわからない部分っていうのも絶対出てくるわけですよ。いや、まあ間違いないですね。はい。で、うん、さっきからそのストリーミングとそのルーンの話をしましたけど、うん、実はこれを僕ハイレゾ再生をやってない人にも実はすごいおすすめしてて、はい、なぜかっていうと、ハイレゾでその必要になってたそのタグ管理、はい、ファイル管理っていうのは基本必要となくなるんですよ。うん、だからとにかくただ一番最初だけ、はい、セッティングに多少なりの時間がかかるので、はい、こういう時はね、俺ね、店をめちゃくちゃ利用してほしいって、今だからこそお店を利用してほしいんですよ。うん、オーディオショップ。ショップを、はい。これはね、一緒にやってるから言うわけではなくて、はい、基本的にそういうスキルが持ってるお店っていうのが、はい、まあ、日本に何軒かあると思うんですね、はい、というところの知見を、はい、もう今はね、徹底的に生かすべきだと思います。うん、最初のセッティングなんかだって全然もうお手の物ですよね。まあもうもちろんです、はいはい、で最初にセッティングだけしちゃえば、はい、あとはもう音楽付けですよ。まあそうですね、はい、土方さん、最近ルーン専用の CPU も温度が抑える仕様の NAC っていうインテルのこのぐらいにして PC のルーン専用パソコンも発売しました、うちで。あ、はい、そうですか。そうそうそう、なんでまあ結構力を入れてるんで、はいはいはい、ぜひ何かあったらご質問いただければなと思います。
ちょうどそのお店と一緒にやれる土壌が整ってきましたね。そうですね、はい、その時はね、ずっと継続的にずっとやっていかなきゃいけなかったからちょっと大変だったと思うんですけど、はい、とにかく最初にセッティングして、はい、迷える子羊の人たちを助けてあげてほしいなっていう。結局お客様って始めてみようかっていう時に月額料金を払ったりだとか、まあ、パソコンを新しく買ったりだとか、まあ、10万円とか20万円とか投資して、それで動かなかったらめちゃくちゃ悲しいじゃないですか、はい、それが嫌でやっぱり始めれないみたいなところがあると思うんで。そうですね、いや、はい、そういう意味だとね、この春園教科書の第2弾書いてて思ったんですけど、はい、パソコンレスになってきましたんで、スマホタブレットを持っていればそれプラスオーディオだけで、もう春園だったら自動ダウンロード機能が使えるオーディオ製品も増えてきましたし、はい、CD リッピング機能も僕ぐらいなんかマニアックな人間が使っててもあこれだったら大丈夫だなっていうような機材も出てきたので、うん、パソコンレスになってきました。このなるほど、この第1弾から第2弾の間に。じゃあそろそろですね、はい、だいぶ長時間頑張っていただいてるので、はい、そろそろ土方さん倒れると困るので、まあ、最後の質問にしようかな。僕ねこれね絶対聞きたかったんですよね、なんかね、はい、オーディオの評論家さんをやられてるじゃないですか、はい、それについて、はい、お話をお聞かせいただきたいなと思っていて、はい、オーディオ評論家ってどういう仕事をやるのかって、はい、皆さんのイメージでは、はい、よく目にするところでは、はい、ステレオサウンドとかで評論するとか、はい、ハイビーとかそういう雑誌とかで文章書くみたいな感じだと思うんですけど、はいはい、どうやってなるのかっていう なり方と、はい、そのひょっとして学生の子とかで、はい、オーディオ大好きな人がいるかもしれないんで、はい、あとはオーディオ評論家ってどういうお仕事なんだっていうのを、はいはい、その2点をお伺いしたいんですけど。わかりました、はい、じゃあまずオーディオ評論家ってどういう仕事かっていうと、はい、もうね一番メインはオーディオ製品を聞いて音の印象と使い勝手を文字で表現すること。今後このようにこうやって喋って表現することもかなり増えてくるとは思いますけど、うん、基本はまあ、はい、文字でっていう。そうですね、僕がオーディオ評論家、まあまだペーペーではありますけど、になれたのは、はい、正直言うと、まあ、一番大きかったのはやっぱりパソコンとネットワークの知識があったから、うん、当然あとオーディオ趣味としてずっと長年やってたからっていうところがあって、はい、例えば今から学生でなりたい方がいらっしゃったとしたら、まあ、本当にこれは生々しい話ですけど、あ、はい、聞きたいです、はい、パソコンとネットワークはそこそこできないといけないと思う。とりあえずやっぱり新世代、まあそうだよね、はい、シーンがそういう風になってますからね今、はいはい、まあ、音楽が好きだったら音楽評論家になるっていう、そうですね、テーマはありますけど、はい、もう一つ大切なのは、はい、オーディオ評論家になると本当に毎日オーディオ付けになるんですよ。それはでもずっとやってるわけですか。すっごいまた嬉しいこと。いやすごい、うん、ただ本当は素晴らしい職種なんだけど、はい、だけど当然そこに対して、はい、例えば自分の当然好きなオーディオ嫌いなオーディオってあると思うんだけど、はい、やっぱりちょっとマクロ的に見るっていう、うん、そういうちょっと広い見識は必要ですね。いやまさにそうですね、はい、私なんかこの業界はまだキャリア5年ぐらいなんですけど、はい、DJ とか DTM とか作曲機材とかだと評論とかもしたりだとかこうあるんだけども、自分が好きか嫌いとかって もちろんそれ人間だからあるじゃないですか、はいはい、あるんですけど、いろんなお客さんとかいろんなユーザーがいるから、はい、そういう人の立場に立ってものを言わなきゃいけないっていう、はい、多様性を認める力っていうか、はい、そうです、そういうのは絶対いりますよね。多様性、本当に音がいい尺度って人それぞれ違うから、はい、でいい製品の尺度って人それぞれ違ってて、その部分をしっかりやっぱり伝えなきゃいけないし、あと僕入ってこの業界入れてもらってからとにかく気をつけてたのは、はい、もうとにかく毎日そのレビューするときにもう買いに行ったお店で自分が買うんだっていう、うん、そのワクワク感っていうのはやっぱり持っておきたいんですよ。なるほどなるほど、麻痺しちゃうんだ。そう、なんとなくわーやってると。そうなんですよ、そのなんかフレッシュさっていうのはやっぱり、はい、オーディオやっぱ楽しいじゃないですか。あ、はい、そこの楽しい気持ちを持ちつつやりたいし、はい、まあ、じゃあそのただその気持ちがあればすぐにやっぱり慣れるのかっていうとなかなかそれも今は難しいかもしれない。どうすればいいかっていうと、はい、これね意外と僕の周りの書いてる方の若手はそうなんだけど、はい、出版社、まず出版で編集やる、本気でそんなやりたいのであれば、うん、出版で編集、オーディオ雑誌とかの出版社に
まあ、入ると、まあ、その募集してたらですけど、はいはい、入るとどうなるんですか？入るとまず記事、ちっちゃいニュース記事とか書かされるわけですよ。しかも結構速いスピードで。そうすると文章力まずつくんですね。なるほど。で、僕一番苦労してるの出版上がりじゃないんで、うん、文章なんですか？そう、ライティング。ライティングで解説書みたいな僕が書けるんだけど、その部分で実は僕がちょっと苦労してるの、その部分。なるほど。で、あとやっぱりスピードも必要だし、でやっぱりオーディオに入って、でそうやって例えば僕が作ったような聞けてない文章を直す能力っていうのもどんどんついてくると、うん、なるほど。で、オーディオ製品もちろん詳しくなるじゃないですか。うん、そうですね、はい、もちろん。で、そういう志をいつか絶対独立してするんだっていう志を本当になくさないようにして、はい、出版で編集をやれば、はい、そうしたら僕はうまくいくんじゃない。その間にやっぱり人脈もできて、メーカーの人とかも仲良くなったりするんで、意外といけるんじゃないかなという、はい、なるほど。物書きみたいな比重がかなり大きいってことなんですか？だって本当に大きいですね。だからよく昔の漫画で小説家がいい文章が書けないから原稿書くちゃくちゃにしてるようなポーンとやつで、もうそういう気持ちになりますそのくらい難しいし、はい、特にあと面白いのはですね、はい、僕みたいなそういうまだ新米の書き手と、はい、長年この業界にいる保護者の先生との差がね、そこにすごい差があって、同じ書き手になると分かるんですよ。あ、やっぱり、はい、その先輩の勝てないなみたいなところは あるわ。こういう文章を自分は書けるのかと思って食欲なくなってきますよね。具体的にはそれはどういうところなんですか？はい、やっぱりいい音の表現力のボキャブラリーが高い。あ、形容詞的なやつですね。そうですそうです。そのなんかピンと張った水面にこう滴が一個落ちてそれが波紋のようにう広がってこう、はい、脳内をなんか駆け巡るってどうのこうのみたいなやつですね、はいはい、そういう表現がやっぱりできるし、製品のいいとこ見つけるのもやっぱり、ね、意外とキャリアがいるので。なるほど、はい、なんかはい、すごい本当にステレオサウンドさんとか読んでると、はい、最初こう結構勉強するじゃないですか、はい、ブワー読んで、はい、宮沢賢治の本みたいな感じの評論とかを文章を書かれてて、はいはい、本当にこうなんか文筆家っていうか、そうですね、作家みたいなところもかなりやっぱ強いのかなっていうのは。そうですね、そういうやっぱり文学的に強い方はい、っていうのはやっぱり魅力あるし、まあ、そこは正直言ったら僕に全然足りてない部分だと思います。いやいやいや、そんなことないですけど、はい、で、ね、意外と面白いのが大御所の先生ね、みんな優しいんですよ。僕ね、はい、この辺から、ま、マジですか？なんかもうめっちゃもう僕大御所とかいるとなんかめっちゃビビっちゃうんですけど、はい、なんかその時やっぱりちゃんと、はい、僕も最初いじめられるな、はい、いじめられると思ってた絶対もういじめられるなと思ったらめちゃくちゃ優しいんですよ。お、本当にもう涙出てきちゃう優しい。土方さん愛されキャラだからな。でそういう実は人たちにバックアップしてもらって今の僕があるのは否めないです。はい、ということですね、はい、まあだから、まあ、人柄っていうかそういうのもあるんですよね、おそらく。はい、もう一つ、はい、これ聞いていいかどうかも全然わかんないんですけど、はい、オーディオ評論の例えばここのメーカーさんとは10年以上の付き合いだとか、はい、でここのメーカーさんはもう知り合って1ヶ月ぐらいだみたいな、はいはい、でどうしても長い付き合いだと思い入れを持って聞いちゃってちょっといい評価しちゃうかなみたいな、そういうのはもちろん人間だからっていうのもあるような気もするし、はいはい、当然やっぱり僕たちも本当にただの、まあ、評論家だって一オーディオマニアなので、もちろんもちろんなので好きな当然音がするメーカーっていうのもあるし、うん、特にメーカーと自分のその感覚がシンクロするメーカーなんですよ。自分の考えとメーカーのポリシーが、それなんか気持ちいいなってなっちゃいそうだな。シンクロしてるメーカーはありますが、うん、ただ実際のところを見るとですね、はい、実は新しいメーカーさんたちの参入って僕たちめちゃくちゃ嬉しいんですよ、うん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 、だから基本的にはもう大喜び。ああ、なるほどね、はい、逆にですね、だからあくまでもこれは僕の周りの評論家の方もそうだし僕もそうなんだけど、そこはないですね。なるほどなるほど、はい、そこはもうフラットに。そうですね、あ、それはもう絶対にフラットにします。なるほど、はい、でも難しくないですか？どういう意味で、その、はい、なんていうかな、その自分の価値観とかのベールを取って思いっきり客観的にするっていうことですよね、はい、それは訓練がいるんですか？はい、いや、
だから例えば、はい、でもデザインなんかは完全に好き嫌い出ちゃうじゃないですか。ああ、なるほどね、はい、うん、それは僕は意外と好き嫌いある方なんですけど、うん、あの音質に関しては時々それでもやっぱり新興メーカーさんでもうわこれっていうのあるんですよ。なるほど。そういう時はもう僕は遠慮なしに、バンと、はい、やっちゃいますね。なるほどなるほど、はい、意外とそういうとこはフラットな世界だと僕は思ってます。なるほどなるほど、はい、僕も最初にやっぱり一ユーザーだったんで、はい、まあいろいろそういうのあるのかなと思ったけど雑誌とか読んでてね。そう、ね、僕の時はなかったし、うん、あと出版社なんかも実はなんか気に入らないことを必ず書いてくださいっていう人もいますよ。ああ逆にね、欠点絶対欠点も遠慮なしにそう見つけてくれって、うん、でそうしないと全然意味ないのでって言ってくれてるので、うん、確かに最初のユーザー時代に思ってたよりはすごい健全だったっす。なるほどなるほど。お願いしますよみたいな、それの人じゃないと思う、うん、本当に、うん、これっていうのほぼ、うん、ただみんなも当然自分たちの製品って、うん、気に入ってるから、はい、当然押してはきますよね。いいでしょいいでしょって。でもそれは単純に自分たちが 僕たちもユーザーと一緒で自分が気に入ってるオーディオ製品友達にいいじゃんって言って、うん、そういうノリですけどね、うん、まあですね、はい、うん、なんかそれはすごくわかります、はい、僕もそのいろんな YouTube でさっきも言ったようにオーディオ製品、まあ、以外にもなんかいろいろ評価をさせていただいたりしてるんですけど、そもそも自分がお客様に勧めたいって思うものをやっぱ評論しちゃうから、やっぱりどうしてもいいこと言っちゃうしね。そういうのありますね。あとそんなに今のオーディオ界そんなめちゃくちゃひどい製品ない。ああなるほど、まあ確かに、ね、こりゃねえやみたいなのは今のとこ僕はほとんどなかったですね。なるほど、はい、あった場合は断りますっていうことですよね、はいはい、なのであの結構まっとうな、はい、あの特に僕の周りは、はい、周りに限定されるかもしれないですけど、はい、すごいまっとうな。だって意外と評論家の先生厳しいですよ。ああそうなんですか。僕にも、はいはい、あのこれやだってこれダメじゃんっつって、うん、あビシビシ言う方もあるんですね、はいはい、これちょっと外そうって言われる方だっていますよ。おお、そうですか、はい、僕逆にするとああ久しぶりってかっこいいと思ってバシッて僕ちょっと下っ端でね、まあ、まあそういうのはありますよね、はい、どうしてもね、はいはい、なるほどなるほど、はいはい、ということで、はい、長時間インタビューを、はい、させていただきましてどうもありがとうございます。 ありがとうございました、はい、今後のですね土方さんの、まあ、オーディオ評論家としての活動って、はいはい、今後こういうことやっていきたいよとか、はい、まあ、この前ですねカメラのコンテンツなんかも、はい、作成してらっしゃいましたけど、はい、でもやっぱり僕本当に何を言ってもオーディオと音楽が好きだから、はい、そこの楽しさとか、はい、音を上げた時の素晴らしさっていうのは、はい、本当に伝えていきたいし、はい、あとやっぱり本当にただの僕は1ユーザーから今ここまでさせてもらってるので、うん、その時の気持ちだけは忘れたくない。あなるほど。そういうつもりでやっていきたいなと。ただあんまり構いたくないなっていう感じがします。原点を常に、ね、忘れずにということですね、はい、やっぱり映像とか、はい、その音声、はい、その良さを、うん、かあの活字であれ、はい、こういうビデオであれ伝えるっていうのが、はい、あの僕の今の使命だと思うので、うん、はい、良さをどんどん伝えていきたいと思います。わかりました、はいはい、ということでですね今後もですね土方さん雑誌や動画とかいろんなメディアで皆さんご注目くださいということでございます、はい、じゃあ本日はですね、はい、ステレオサウンドさんからリリースされましたハイレゾの教科書の記念インタビューということでお伝えさせていただきました。土方さんどうも長らくありがとうございました。陽介さん頑張ってね、はい、なんかこういうお店が本当にね、はい、全国に増えたら結構オーディオもまだまだいけるんじゃないかなと思ってて、はい、僕も応援してますから、ね、いやとてもないです。もう、はい、もうちょっと歩幅前進で頑張りたいと思います。はい、はい、ということで、はい、またよろしくお願いします。ありがとうございました、はい、ありがとうございました。